こちらオーストラリアのフレミントン競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。ラビニア・フォンタナ、これはいいスタートを切りました。ロックソング、この馬も好スタートを切りました。ダッシュよくラビニア・フォンタナ行きました。続いて前へ行くのはロックソング、さらにはミコーペガサス、11番桜爆心王、その後ろ前に戻りましょう。ロックソング先手を取りました。少し開いてラビニア・フォンタナ、これに続くのがビコーペガサス、ヒーバーゴルフローズ、それに続いています。すぐ後ろにリッチバレー、これに続いてホライトウェル、その外にミッドナイトエクセル、大きく離れました。ファントムダンサー、緑の帽子、ビショップミニスター、その後ろ、ここで先頭に立った桜爆心王、桜爆心王先頭、引き離しにかかる、あと 200m、 桜爆心王先頭だ。後続は大きく離れました。2番手はビコーペガサス、完璧です。圧倒的な強さを見せました桜爆心王。1着、2着はビコーペガサス、世界の強豪を相手に見事な勝利を収めました桜爆心王。まさしく日本が世界に誇れる馬です。こちらオーストラリアのフレミントン競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。各馬揃ったスタートです。さあ花を切るのはどの馬か。シェルポート、前に行きそうです。グリーンキルデー、それに続いています。さらにはダブルトリガー、12番チェリーパーティー、その後ろウィンドアップル、後方からもう一度先頭から見ていきましょう。ダブルトリガー先手を取りました。その外にチェリーパーティー、並んで10番ラケットエクスプレス、その外にファントムチケット、シェルポート、そのうちに続いています。内からはグリーンキルデー、ピンクの帽子、サンライズプリマドンナ、その後ろすぐ隣にウィナーズジュノー、桜ローレル、この位置です。オレンジの帽子、オールテキサス、その後ろすぐ隣にメイプルアーチ、すぐ後ろにキングスグローブ、この辺りで各馬第一コーナーにかかります。もう一度先頭からサンライトハード、先手を取りました。少し間が空いてラケットエクスプレス、並んで8番ダブルトリガー、すぐ後ろにザクリスタル、その隣にシェルポート、その外にキャピタルスペシャル、その外からチェリーパーティー、その外にファントムチケット、その外からウィナーズジュノー、桜ローレル、後ろからその隣にグリーンキルデー、その外にオールテキサス、黒の帽子キングスグローブ、その後ろすぐ隣にウィンドアップル、しんがりからメイプルアーチ、各馬鮮やかな芝生の上をかけていきます。もう一度先頭から12番チェリーパーティー、レースを引っ張ります。この辺りで各馬第3コーナーのカーブに入ります。先頭から最後方までおよそ10馬身、よどみのない展開になりました。では前の方から、先手を取ったのはチェリーパーティー、すぐ隣にファントムチケット、少し間が空いてダブルトリガー、サンライズプリマドンナ、すぐ後ろその隣にウィナーズジュノー、サンライトハード、すぐ後ろこれに続いてラケットエクスプレス、ザクリスタル、すぐ後ろその後ろにキングスグローブ、桜ローレル、後ろからすぐ後ろにシェルポート、並んで1番ウィンドアップル、すぐ後ろにメイプルアーチ、先頭は依然としてチェリーパーティー、ダブルトリガー、ほとんど差がありません。ウィナーズジュノー3番手、桜ローレル、いい位置、鞍上のゴーサインに応えるか。チェリーパーティー先頭、差はほとんどありません。2番手はダブルトリガー、追いすがります。桜ローレルまだ後ろ、この足色では厳しいか。あと 200m、 チェリーパーティー先頭だ。ウィンドアップル先頭、シェルポート抜けた。ウィンドアップル追いすがります。シェルポートわずかに、シェルポート体勢有利。これは際どい勝負。ゴールの瞬間もう一度 VTR で確認してみましょう。
第4コーナーをカーブして、さあ直線コースに入りました。先頭はスイートリーズン、残り 200m、 先頭はスイートリーズン、一気に捉えるか。河内シュール、河内シュール、抜けた。ワイルドブラスター追いすがります。河内シュール、河内シュール、1着、2着にはどうやらワイルドブラスター、河内シュール、見事一番人気に応えました。4コーナーカーブから直線コースに向きました。ここで先頭に立った。プラウドエトワール、あと 200m、 織姫カット、余力は十分。さらに引き離していく。2番手はマチカネフローラ、完璧です。圧倒的な強さを見せました。織姫カット、1着、2着はマチカネフローラ、これは桁外れの強さだ。織姫カット。4コーナーをカーブして、さあこれからです。先頭はレイズボックス、レイズボックス、先頭。2番手は東海ムーン、あと 200m、 レイズボックス先頭だ。リードは1馬身、後続の足色はどうか。2番手はカフェシャープ、先頭はレイズボックス、1着でゴール。レイズボックス1着、2着にはどうやらカフェシャープ、レイズボックス、見事一番人気に応えました。さあ直線に入りました。これからの勝負。先頭はエーシンバーリン、2馬身ほどのリード。しかし後続の手応えもいい。残り 200m、 エーシンバーリン先頭だ。リードは1馬身、後続の足色はどうか。一気にヤマニンパラダイス、ヤマニンパラダイス、ヤマニンパラダイス、1着、2着にはどうやらエーシンバーリン、一番人気に応えました。ヤマニンパラダイス、見事です。
4コーナーをカーブして、さあこれからです。先頭変わって川内立て男、川内立て男先頭、2番手はアクティブヒーロー懸命に追いすがります。残り 200m、 川内立て男先頭だ。リードは1馬身、後続の足色はどうか。ラストアラン、川内立て男追いすがります。ラストアラン1着、2着にはどうやら川内立て男見事に勝ちました。ラストアラン、川内立て男2着止まり、しかしなんとか面目を保ちました。さあいよいよ直線の攻防、先頭は西のサークル、後続馬も足を伸ばしてきました。残り 200m、 西のサークル先頭だ。しかし後続の足色もなかなかいい。ダンスパートナー差し切った。2番手は西のサークル、ダンスパートナー1着、ダンスパートナー完勝。ダンスパートナー1着、2着は西のサークル、これは桁外れの強さだ。ダンスパートナー。京都競馬場では G1 エリザベス女王杯の発走です。3歳牝馬が秋華賞での勢いそのままに小馬の壁すらも飛び越えるか、それとも小馬牝馬が実力の違いを見せつけるか。さあ最後は大外枠のエーシンテネシー、ゲートに入って体勢が整いました。スタートしました。好スタートを決めたのは岸アマゾン、ウィッグアーチ、この馬も好スタートを切りました。ダッシュよく飛び出して岸アマゾン花に立ちます。その後ろからは西のデュール、この馬も上がっていく構えです。さらにはウィッグアーチ、11番、パワーパンシー、その後ろ後方に控えたのがアドマイヤメール。では前の方から西のデュール先手を取りました。並んで8番ウィッグアーチ、岸アマゾン後位をキープ。
この辺りで 1,2 コーナーの中間点を通過。一番人気のキシアマゾン現在先端に取り付いています。レガ前走に続いてここも連勝なるでしょうか。もう一度先頭からクイックアーチ先手を取りました。並んで6番西野デュール。レガこの馬もこのグループ好位置をキープしています。キシアマゾン 1000m を通過、少々ハイペースというところですが先行馬への影響はどうでしょう。先頭から最後方までおよそ8馬身、各馬一塊です。では前の方から見てみましょう。先手を取ったのはクイックアーチ、レガそのうちに続いています。さあ勝負どころ、京都競馬場3コーナー坂の上りに差し掛かりました。坂の下り、坂を下っていきます。各馬ここで仕掛けます。一気にペースが上がります。この辺りで先頭が変わりました。ベガ2番手はクイックアーチ、さあ直線に入りました。これからの勝負、ベガ先頭、差はほとんどありません。2番手はベガ、ベガいっぱいになった。あと 200m、 先頭はシアマゾン、ベガ必死に追いすがります。シアマゾン先頭、2番手はベガ、シアマゾン1着、シアマゾン完勝、シアマゾン1着、2着はベガ、シアマゾン牝馬3冠に加えてもう1冠、もはや牝馬に敵なし、真の女王の座に上り詰めました。短い直線に入って後続は届くかどうか。先頭変わった稲妻高王、稲妻高王先頭、残り 100m 稲妻高王粘る、一気に桜千歳王、桜千歳王、桜千歳王一着、2着にはどうやら稲妻高王、見事に勝ちました。桜千歳王リバーガール敗れました。これは掲示板までです。
します。